おはようございます。台風23号の影響で笹の港も大しけです。うねりが5メーターほどありますね。ずーっと沖合もうねってますね。波高いです。すごくこれが自然ですね。厳しい海です。恩恵も恵みもありますけども、厳しさもまたあります。港の中も波が入って、深海丸も北海丸ももう昨日一昨日か一昨日のうちに中には船1隻もありません。早く行ってもらいたいんですけどもね、今年はもう台風の当たり年で困っていますね。今度の週末もですかね、うねりがマリバ釣りにやってれるんですけども、ちょっと厳しい感じはありますね。今何時？6時半か。こうなるといくら我々プロの漁師でも手も足も出ません。ただ海を眺めるだけです。台風が通り過ぎるのをただただ待つだけ。カメラでは見にくいかもわかりませんけどもね、ずーっとすごく北風が強くてね、しょうがないです。安全第一ですからね。